上額、価格、司会者に、最初チェックしておく。小林さん、後ろお願いします。後ろから まだ見たことないでしょ、はい、価格と触って、はい、関節を触って、両を触って、でその会ですね。それで私が自分で価格を、そうなんですよ、価格を前に出すと分かりますよね。膨らみますよね。自分でやるとすぐ分かります。でも実際に、少しでも価格が、まあ、これから動いてくるわけですけども、自分でやるとちょっとでも、これが自分でやった時ですから、それを頭に入れて間違いなく動きますけども、まあ、触っててください、その状態で見てくださいね。どうぞもっと前の方に来て、見せ物ですからで、見てくださいね。どういう状態になるか、だいたい止まりましたね。どうぞ前に来てください。これ私の正常、これ正常、もう今はこういう状態ですね。こんなに動いてるの見えました？あんまは分からなかったんですけど、膨らみが後ろにグーッと行って次前にグーッと来ました。これ自分で動かしたような感じありました？行ったり来たりはしましたけども、自分でやるとはっきり分かりますよね。自分でやってるっていうのは、これは体に異常があることで起こる現象ですから、今これ私正常、これ正常ですよ。だって体にこういうことがあるわけですから、この状態になってないとどっかに異常が出てきます。この異常がここで出て、これで正常ですよ。だからこんな状態でいる人はいっぱいいるわけでしょ。でこれ話すと、戻りましたね。異常がなくなったからですね。